パジェロのタイヤの溝、そろそろ限界かも。通勤も休日も走りまくるから減りが早いんだよな。でもディーラーは高いし、量販店は持ち込みはちょっとって断られることもある。それならタイヤフィッターがおすすめです。ネットで安く買ったタイヤを持ち込んで OK。 パジェロのような台形タイヤをお任せください。コスパもタイパも最高で、4本交換の時間は20分。工賃はこちら。待たされず無駄なくしっかり仕上げてくれる。タイヤ交換任せるならタイヤフィッター。